さて今日は土曜日の22時台、森田さんによる特別コーナーがございますね。今日は桜に関する話題もあるということなので詳しく伺っていきたいと思います。森田さん、よろしくお願いします。はい、お願いします。ここ最近は桜の話題で持ちきりですけれども、はい、今日は森田さんに地球温暖化と桜の開花について解説していただけるんですよね。はい、はい、その2です。その2、はい、以前ね、その1があったんで、はい、はい、第2弾ということで、はい、ですね、今日その2なんですけども、はい、実はあの、前回2月4日あの時にあの桜と地球温暖化っていうのの、その1をやったんですね、はい、でその時の最終ページがこちらになるんですけども、はい、まあ、今夜のまとめっていうのが、まあ、2月4日のまとめなんですけども、はい、基本的には地球が温暖化していくと桜の開花時期が早くなっていくと、はい、なんですけども、どうも先への方に行きますと、その早くなるだけでは済まなくなる、あの咲かないということも出てくるし、咲いても満開にならないということもありますよっていうお話をさせていただいたんですが、はい、ただその時はですね、2009年の論文をベースにしてやっていたんですね、はい、なんですけども、昨年あの新しい IPCC で新しいデータが出てきましたので、それを使った形で、こう複数のシナリオを、まあ、3月4月に出しますよっていう予告を珍しくやってたんですけども、はい、4月になりましたので予告通りやらせていただきますという、はい、そういう内容になります。2ヶ月ぶりに第2回、はい、ということですね。そうですね、はい、で結論を最初にいきますとですね、はい、こういうふうになりますと。で2つ今出ておりますけども、左側、まあ、1991年から2020年の桜の開花の平均、まあ、これが我々の頭の中にある何て言うんですかね、桜の南からこう咲いてだんだん北の方に行くっていうイメージがあると思うんですけども、はい、これがそれですね、はい、で今これ を使って我々はあの桜が平年より早いとか遅いとかっていうふうなことをやってるわけなんですね、はい、なんですけども100年後どうなるのかっていうのがこう右側のところなんです、絵なんですけども、はい、まあ、2071年から2100年までの30年間、まあ、要するにこことこの平年に対してこちらの新しい平年、未来の平年を作ったということになるわけですけども、はい、色の違いが出てます。色って何ですかっていうと、濃いピンクが3月25日頃までに咲きます、薄いピンクが3月26日から31日ですというような、開花の日を表してるんですね、はい、なんですけども結構なんか色が違ってきてるような感じがしますよねっていうふうに、はい、持っていただいてればいいと思うんですけども、まず随分と変わってきますよと、2100年になりますとっていう、そこがポイントなんですね。咲くエリアも違いますし、早く咲くエリアも変わってきますし、全体的に早まっていますよね、うん、なんですけどよく見るとですね、はい、遅く、今まで早かったのに遅くなってるところもあるんですね。ということで、まあ、ちょっとねご自身のエリア県をねちょっと見ていただければと思うんですけども、はい、まあ、簡単にまとめるとあの、こんな感じになります。いろいろ吹き出しを今くっつけましたけどもね、はいはい、九州から東北南部の一番濃いピンク、一番早く咲くエリアっていうのは左側に比べると、まあ、随分とこう広がってくるんですけども、まあ、広がってくるということはこれ一気に咲きますということですよね、はい、一気に開花する、九州から東北南部のエリアに関してはっていうようなのが一つと、はい、それからここピンク色のところの福島ベースに考えると今4月7日なんですね。こちらで見ますと、はい、2100年には3月22日になるというような状況なんですが、はい、まあ、これはまあ絵の通りなんですけど、西日本から東日本は内陸ほど早くなる、それから北の方に行くほど、北の方ほど早くなるっていう、まあ、これは見た通りのものですね、はい、それからもう一つ、ここがピンクだったところが濃
濃いピンクだったところが薄いピンクになりますよね。はい。ということは何かというと、まあ、東京なんか含めた太平洋側の一部開花がむしろ遅くなるっていうことになります。これ、はい、暖かくなる、気温が高くなる、で冬の間に桜は一定の冷たさに、浸らなければいけない、はい、で、それから暖かくなってくるということで、桜の開花にはこの休眠打破、気温が下がってから上がる、十分に気温が下がらないと、休眠打破が行われないということで、まあ、遅れちゃうと、はい、だから暖冬になれば桜が早くなるかというと、暖冬が進みすぎるとかえって遅れちゃってしまうと、はい、いうようなことになってくるんですね。今年も遅れましたしね。そうなんですね、はい、ずっと今年の場合は暖冬だったんですけども、3月になってからあまり気温上がらなかったですよね、はい、そこで、開花が遅れたんですけども、開花したらまた気温が高くなって一気に上がったということになって、早くなったということになるわけですね、はい、まあ、毎年の変化であればまだ対応が可能だと思うんですけども、これから10年20年30年という形で進んでいって、まあ、いわゆる地球温暖化っていうのが、これまで数字やなんかで出てたわけですけども、はい、あまりなかなかピンとこないと思うんですけども、その温暖化したっていうものを桜の開花とか満開という形に置き換えるとどうなるのかっていうことで、若干ね、地球温暖化っていうのが身近に感じられるのかなということで、はい、まあ、この結論は前回2ヶ月前にやったものと大きくは変わってないんですけども、はい、前回よりもちょっと詳細になってきてるというのが1点ですね、はい、それからもう1枚、今度は2100年の桜の開花予想っていうとんでもない予想をしてるんですけども、はい、今年の予想もね、なかなか当たらなかったのに運十年後の予想が当たるのかっていうことになってしまいますけど、これはあくまで平均的なものとして見ていただければと思うんですけども、はい、何を言ってるかというと、地球が温暖化するって言った時に2つのシナリオ、まあ、いくつかのシナリオがあるんですけども、今ここで示しているのは2つのシナリオと言われるものなんですね、はい、地球の温暖化を抑制できた場合、それから地球の温暖化がもう抑制できないそのまま進行した場合どうなってくるのかっていうことで、はい、まあ、2100年の桜の開花っていうのも随分と違ってきますと、はい、いうことですね。で左側と右側、まあ、2100年頃を予想しているわけですけども、まあ、当然ちょっと違いが出てくるんですが、特にこの、はい、知っておいていただきたいのは、まあ、進行止められなかったもん、どんどん上がっちゃいましたよと、はい、気温が上がり続けましたよといった時に、まあ、ピンク色のところが少し広がるのもあるんですけども、注目していただきたいのはこの星のところなんですね、はい、黄色い星とオレンジの星とがあるんですね。鹿児島のところにあるのがオレンジの星なんですが、はい、これ何示しているかというと、黄色い星はこの30年間の平均を言ってるわけですけども、1年から10年桜咲きません。その咲く頻度が少なくなるということですか、はい、咲く頻度が少なくなる、だから30年のうち、例えば一番最大でいくと10年、はい、3年に1回は咲きませんということですね。それから九州南部、このオレンジ色が出てますけども、10年から20年、咲かない時がある。真ん中で15年を取ってみると30年分の15年ですから、2年に1回咲かないっていうようなことになりそうだっていう、まあ、結論というか予想が出ましたっていうことですね。はい、でこれらにちょっとまた補足つけるとこんな感じになってくるんですけども、その理由の大きなものっていうのが、先ほどの休眠打破、気温が十分に冬下がらないと、桜って、どんな風になるんですかっていうことになるわけですけども、はい、開花が遅れるとか満開にならないとか、まあ、開花そのものをしませんよとかっていうようなことになるわけですけども、はい、まあ、こういったものを入れ込んで計算をしてくると、こういう星のところっていうのは、まあ、咲かない年が出てくる。あ、
それは悲しいですね。ですよね、はい。まあ、具体的な地点をちょっと述べて挙げておきましたけど、前銚子横浜っていう形で、まあ、ソメイヨシノの標本木があって十分にこのデータとして計算できるデータが揃ってるところということなんですけども、はい。まあ、このデータのところが増えてくれば、まあ、この近くの星の近くのところはやっぱ同じようなことになりそうなんですね、はい、っていう、ことになります。2100年、うん、私たちの祖先、あ、子孫ですね、失礼しました、孫ひ孫の代ですね、はい、綺麗な桜見てほしいですよね。でも、まあ、毎年こう、ね、暑いとか寒いとかっていうだけで毎年なんとか過ごしていくっていうだけではなく、これがずっとその孫ひ孫の代になってくると、はい、こんな状況になってくる。でこれはあくまで桜っていう、はい、ソメイヨシノっていうのをベースに考えるとこんな風になってくるんですけども、はい、じゃあお米の稲だったらどうですかとか、そろそろ玉ねぎがうまくなって美味しくなってくる玉ねぎどうですかとか、そういったあの、ね、農産物であるとかっていうのをまた置き換えてみると、やっぱ基本的にはこんなような感じのものが出てくるということになりますね。そうなんですね、はい、以前、はい、知り合いと話していた時に、こう桜が咲かなく今後なっていくってなると、うん、はい、このビニールハウスとかでこう育てることになるんじゃないかみたいな話をしていたんですけれども、その可能性もありますか。ビニールハウスで、ビニールハウスって僕らのイメージはどっちかっていうとあったかくするじゃないですか。そうですね、多分この桜はですね、ビニールハウスの中に入れて冷風を入れて冷やしてあげる、あで休眠打破を促して促してあげるということですね。ですからビニールハウスあったかくするっていう、まあ、僕ら昔の人間のイメージ残ってるんですけども、それを変えていかなければいけないことになりますね。やっぱり人工的に手を加えないと咲かなくなっていくってことですよね、うん、ですね。か、あの今ある種ソメイヨシノを咲かせたいといった場合はそういう人工的なことをやっていかなきゃいけないし、それではない種類の桜を選んでくるとかね、植えていくとかいう対応をするということになりますね。なるほど、はい。で2つあの絵を今出してたわけなんですけども、はい、その2つ、地球温暖化を抑制した場合って言ってるもの、もう一つ、進行した場合って2つ書いてあるんですけども、はい、これは何かっていうと、言い方変えるとこれ2度シナリオなんてニュースやなんかで出てくるとき、こっち側が出てくる可能性が高いですね、はい、それから、地球温暖化がどんどん進行していったよっていった場合の100年後のところを表しているのがこう4度シナリオと言ってるんですけども、はい、これのちょっとおさらいをさせていただいてもよろしいでしょうかと。お願いします。はい、で、これ去年の、10月21日にやったあの資料なんですけどもね、はい、左側、スマートフォンの中でもあのニュース、ウェザーニュースのニュースが 出せるところがあるんですけども、はい、それからこう、ね、ピックアップしてきたものを示してるんですが、去年の8月めちゃくちゃ暑かったじゃないですか、はい、で月の8月月の、最高気温の平均というのがあの過去150年の中で最も高くなったっていう、これニュースだったんですね、はい、あの平均月平均が 34.3 っていうめちゃくちゃな温度だったわけですけども、はいはい、まあ、1900年以前からずっと青色があの実際の観測データなんですけどもね、はい、まあ、年によって上がったり下がったりしてるわけですけども、ここからオレンジの線と赤の線が出てるじゃないですか、はい、でオレンジの線が、RCP2.6 とか、赤が 8.5 とかっていうわけのわかんない名前がついてるんですが、はい、去年2023年からスタートしてって、オレンジ色の線2100年までこういうオレンジ色の線でいくシナリオと、はい、それから赤色でいくシナリオとがありますよっていうふうな、まあ、ちょっと説明をさせていただいたんですけども、黄色が2度シナリオで赤色が4度シナリオですよね。さすがですね、はい、ちょっとそういう説明をつけといたんですけども。 ありがとうございます、はい、でこの黄色が、まあ、世界全体が日本だけじゃなくて世界各国が十分な対策をするっていうするとどうなるかっていうシナリオ、はい、それから、まあ、対策不十分ですといったシナリオがこの赤の線、
はい、でこの赤の線を、まあ、4度シナリオっていう言い方することが多いんですね、はい、それから黄色の線が、まあ、これが抑制すると言ってたやつですけども2度シナリオって言われてて、はい、まあ、これから将来、温室効果ガスをどれだけ人類が吐き出していくかっていうことを、まあ、計算という形で表した場合、これをシナリオって言ってるわけなんですけどもね、はい、この青の線はとりあえずこれまで、何もしないでいくと昔よりもとにかく上がってきてますよ 1.数 度と、はい、でこれを 1.5 度以内に抑えたいですねっていう世界の共通認識があるわけですけども、はい、それに向かって、各国が手を打つっていうような状況でいった場合ここで止まるとか、はい、ね、そう現状はなかなかそういうところまで行ってないので、そうするとこういうふうにどんどん上がっていっちゃうよと、でこうなった時にどうなりますかっていうのが、まあ、先ほどのこれになるわけですね、はい、左側が2度シナリオ、こっち右側が4度シナリオっていうような、はい、ことになります。対策をしたら桜はまだ咲いてくれるっていうことですよね、うん、そうですね、こちらの方はもう地球温暖化はしますよ、でも、あるこの2度シナリオっていうのに抑えれば、はい、現状にちょっと近いですよね、はい、やっぱり現状よりも早くなるんですけど、早くなるというシナリオ、はい、シナリオというか、桜の開花で済むということになりますっていうことですね、はいはい、桜のためにも、うん、将来綺麗な桜を残すためにも地球温暖化抑制していきたいですね、はい、ですよねという気がするんですけどもね、はいはい、で桜だけではなくもう一つさっき言ったように、まあ、お米はどうなるのとか野菜はどうなるのっていうふうにちょっと思いをいたさ広げていくと、まあ、ちょっと対応の仕方も変わってくるのかなということです、はい、でですね、はい、もう一つちょっとあるんです。はい、何でしょう。世界の地球天気予報で、まあ、世界をターゲットにしてますので、はい、桜でもですね、日本特有の固有種なんですけども、その稲と、あ、稲じゃない、なんですか、枝、これはワシントン、アメリカに持ってってるんですよね。あ、はい、そのお話してもよろしいでしょうか。お願いします。はい、こちらですと、はい、これはナショナルパークサービスっていうところのホームページの資料なんですけどもね、はい、今年ワシントンの桜の、今年の満開はこうですと。日本より早かったんですよね。そうですね、はいはい、満開って英語でピークブルームって言うんですね。知らなかったんですけども。私も知らなかったです、満開、はい、で面白いのはですね、こんなコメントが乗っかってたんでここだけ抜粋したんですけどね、はい、満開を10日以上前に予想するのはほぼ不可能ですってこのホームページで書いてあるんですね。日本それを1ヶ月も2ヶ月も前からやってるんですけどね。ずっとウェザーニュースやってますよね。もうウェザーニュースもそうなんですけども、いろいろな会社がやってて競争してますよね。ほぼ不可能なことをやってたんですかね。こう日本とアメリカの国事情の多分違いですよね。やっぱ思い出があるんですね、日本はね。確かにそうですね、はい、多分この番組をご覧いただいている方、まあ、今日桜のね、を見に行ってた方もいらっしゃると思うんですけども、はい、リポート9でも出てくるぐらい桜に全部コメントが出てくるぐらい、はい、やっぱ思い出があると、アメリカの、人はこういうふうに言ってるんだけれども、はい、日本はやってるぞというような、ずっと前からやってますね。でじゃあこのワシントンの桜ですね、はい、データがないのかっていうとあるんですよ。はい、ちょっと数字の羅列で申し訳ないんですけども、今年が一番上の列ですね、2024年でつぼみが出てきた、それからちっちゃい花が見えた、こうちっちゃい花の伸びが出てきたとかね、花柄の伸びとか膨らみがあってピークブルーム、この花の膨らみとかピークブルームって多分日本語にすると満開、これは満開ですね、はい、ピーク、それからこの花が膨らむパフィーなんとかって言うんですけども、はい、これどうも開花直前ですね、開花じゃないみたいなんですね。もう明日咲きそうなふっくらした花びらの状態ですかね、うん、そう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 、サポーターの皆さんだったら明日咲くボタンを押す、あ、これをなんか、言ってるらしい。なるほど、
Google 翻訳を借りての力借りてますってこういうふうなあれを訳しかできないんですけど。なるほど。で、はい、満開の定義もちょっと違うんですね。はい、日本って80% 以上花が咲いた状態を満開って言ってるじゃないですか。はい、アメリカね70なんですよ。ちょっと違うんですね。だから同じ、このワシントン DC の桜はソメイヨシノなわけですけども、はい、同じソメイヨシノを日米で見てるんですけども、はい、そして観測をずっと彼らもずっとやってるんですね、はい、ですけど項目も若干違うし中身を見てる定義も違うという非常にこう面白い状況になってる、はい、不思議ですね。ただこういったデータがあると、はい、日米で気温を比較することできますよね、はいはい、そういうふうな資料としても使えるのかなって感じですね、はい、で面白いのは、この観測項目っていうのはサポーターの皆さんがやってるのと結構近いんですよ。あ、そうですね。どういうふうな感じになるかっていうと、はい、ちょっと次のページいきますね。これなんですよ。もう拙者リポートとそっくりですよね、ウェザーニュースの。そうですよね、はいはい、でさっきステージ右下がステージ1、緑のつぼみって言ってた一番左端で、ステージ2小花が見える、真ん中がステージ3で小花の身長、4が花柄が絵が伸びてくる、そしてここバフィーブロッサムって書いてあるんですけど、これ花がこうね、花の膨らみっていう、まあ、訳になっちゃうんですけど、はい、これ見るとなんかあれですよね、アスサクボタンを押す直前のような状況ですよね。はい、でこういった定義といいますかね、見方をしてワシントン公園の管理者の方は毎年見てるみたいですね。それが先ほどの表ということになりますので、はい、結構サポーターの情報とこうシンクロスデータなのかなという感じですね。そうですね、はい、でそれをデータで見た上でとりあえずこの満開のところのデータを見るとやっぱり早くなってきてるんですね、年々で、今年去年に比べると、去年一昨年に比べるとだいぶ早いんですね、ここ数年に比べると。そうですね、はい、でこのあたりのデータを見ていくと今年の、アメリカってどうだったんですかっていうと、はい、冬観測史上最も暖かい冬って何ですかって、日本と同じなんですけども、去年の12月から、今年の2月まで、はい、まあ、気象的な冬の期間はここなんですけどもね。で、ここに判例があるんですけど、まあ、赤い方がプラスですよね。でここが濃い赤ですから平年をこう10度近く上回ってる、はい、こんだけの週で、記録更新をしていた。でワシントン DC ってこの辺ですからやっぱり気温が冬の間高かった、はい、だからある程度以上高いと満開に咲くとか満開になる時間は早いんですけども、ただこちらの方もさらに気温が高くなってくるとまた遅くなるとか咲かないとかっていうのがワシントンでも起こりうるという状況になりそうですね。はい、日本の桜もアメリカの桜も今後も咲いてくれるように地球温暖化についても考えていく必要があるなと感じました。そうですね、はい、雪も降ったんですけどもね、今チャットで、ね、出てきましたけども降ったんですけども気温を見るとこうだったということですね。はい、ということで今日は地球温暖化と桜の開花について解説をしていただきました。森田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。